いどうもこんにちは。毎度おなじみうぷ主のみーです。最近胃がすぐに痛くなるんですけどなんでですかね。知らんわ。皆さんどうもこんにちは。将来の夢はザ・安定。おなじみヨウムです。よろしくお願いします。毎度おなじみマリサだぜ。ということで本日もおなじみ、人生はゲームだ、を実況していきます。知ってますよ、赤ちゃんから死ぬまでを体験できるゲームですよね。そうだ、今回はヨウムにやってもらうから覚悟しろよ。お安い御用です。この格好、もしかして医者赤ちゃん。はい、将来はお医者さんになって安定した生活を送りたいので。医者か。このゲームの医者は相当難しいぞ。そりゃあもちろん心得ていますよ、努力をします。霊夢が医者になったんだけど、メンタルがやられてすぐゲームオーバーになったんだ。え、メンタルですか？ああ、このゲームにはちゃんとメンタルも用意されてるんだぜ。医者になった後、このメンタルがガリガリ削られるから、うまく管理できないとすぐにゲームオーバーになっちゃうよ。なるほど、働いていく中で自分の体調も気にしないといけないんですね。そう、体調管理も仕事のうちってことだよ。さああっという間に幼児期が終わり、学生時代の始まりだぜ。もう学生時代ですか。なんでみんな軽音部に入部するんだろう。音楽って、かっこよくないですか？安直だ。学生時代、ここで医者の勉強をするんですね。ああ、ここで勉強しないとそもそも医者になれねえからな。ちなみにうぷ主さんの学生時代は勉強できました。勉強ができる人ってすごいよね。なるほど、よくわかりました。そう思うと、学生時代何してたんだろう。ゲームか。いやいや、ゲームはほとんど中学生から買ってなかったから、漫画とかアニメとかダラダラ見てたんだと思う。その頃から大して変わってないじゃないですか。人間そうそう変わるもんじゃないってことだよ。お、たくさん勉強したおかげで医者になれたぞ。やったー、これで今日から医者としての人生が始まりました。って、いきなりこんなにお金もらえるんですか？ただしメンタルが下がるから気をつけろよ。早速初めての手術だよ。やりました、助手でしたが成功しました。メンタルも回復したし、いい調子だぜ。これはもしかすると医者として最後までいけるかも。いやー、仕事がうまくいくと嬉しいですねー。まだまだ人生は続くぞ、ここからだ。仕事がうまくいき始めた頃、婚活時期がやってきました。え、もう結婚ですか？おお、一番高い車が買えるぞ。初めて買えたんじゃない？若いうちになかなか1000ゴールドは稼げないからな。おお、いい車だ。お医者さんがいい車に乗っているのはこういうことだったんですよ。なるほどねー。あ、ちなみに婚活に失敗し続けてもゲームオーバーだぞ。よかった。君みたいな素敵な女性と一緒になれて幸せだよ。こちらこそ適当に選んじゃったんですけどよろしくお願いします。ひでえ。これ、どうやら左に行けば行くほどいい男性みたいだよ。へえ、じゃあ一番いいお相手と結ばれたってことですね。働き始めが成功したから結婚できたんだろうな。これで一安心ですよ。あとジャンプを押すと子供ができる確率も上がるらしいんだ。ほんとだ、やっぱり子供がいる方が老後のメンタルも回復するんだよな。そうそう、孫が遊びに来てくれるからね。あ、もう仕事に復帰していいんですね。ああ、また頑張って医者として稼ぐんだぜ。次はマイホーム購入に向けてファイト。久しぶりの職場、なんだかいつも以上に力が入りますね。今度は執刀することになるだろうな。今度は助手じゃないので頑張りますよ。先生お願いします。任せて。ああ、死んじゃったー。そんな、まさかの失敗ですか。こればっかりはどうやったら成功するのか運みたいなところあるよな。何がいけなかったんだろう、メンタルかな。まずい、今度は食べ過ぎて太っちまった。お金も最初の頃より全然稼げなくなったね。そんな、手術に失敗したからですかね。それもあるだろうな。いい車を買っちゃったおかげで家が買えませんでした。嘘を、頑張って医者になったのにこんな老後なの。難しいな、選択肢一つでこうも変わっちまうんだ。こんなことなら中くらいの車にしておけばよかったです。家は買えなかったけど、おじいさんも元気だし、きっと孫が遊びに来てくれるよ。そうですね、幸せは目に見えないものですよね。お、これ成功したんじゃない？すげえ、この手のやつ、初めての成功だぜ。でも成功して何かいいことがあるかわからないけど、やっぱり孫は可愛いですねー。ああ、転がっちゃった。大丈夫だったぜ。赤ちゃんの面倒を見ると若いエキスを吸った気分になります。妖怪かな？ばあさんや、この先はのんびり過ごそう。おじいさん、そうしたいのだけど私はもう時間みたいです。おじいさんが残るパターンか。家は買えなかったけど、総合的にいい人生だったと思うぜ。あれ、急に外に出ちゃいましたよ。この棺桶に入る演出なんだぜ。なるほど、できれば暖かい日が良かったんですけどね。そんな、わしを置いて先に行ってしまうなんて。おじいさんごめんなさいね、もっと一緒にいたかった。彼女は貧乏な医者として生きた。貧乏な医者なんて逆に珍しいね。車のせいで貧乏になったんだ。
もっと将来のことを考えて使うべきでした。ギターをこっそり楽しみ。でも趣味もちゃんと楽しめてよかったね。はい、学生時代に触れたギターをちょこちょこやってました。それでも、心の通じ合う友達がいて。友人ともずっと連絡を取り合っていたしな。彼女は優しい母親だった。よかった、家のこともちゃんとやっていたみたいで安心しました。彼女は人々がいい人として記憶した。ほんとですか、やったー。彼女は、医者になっても老後まで生きられるってことがわかったよ。振り返ってみると、私の周りには本当にありがたい人たちがたくさんいた。霊夢の時は逆になんでダメだったんだろうか。お金を取りすぎたからかな。お金がいっぱい出てくると取りたくなりますもんね。ここで成功してたらもしかしたらこの先が少し変わっていたかもな。完璧な人生なんてないということがよくわかりましたよ。ということで医者の人生はかなりいい人生になりました。これにて、一件落着。何が？なんだか周りが暗くて薄気味悪いわね。このゲーム、リリースされたのが本当に最近で、私も今回初めてこのゲームで遊ぶからあまり詳しくはわからないんだけど、何やらフィールドに落ちている武器を拾って。あ、ちょうど落ちてる。こんなちょっとした建造物の中に隠れてたりするんだな。やっくー、楽しい。おい、弾の数だって決まってんだぞ。よし、だいたいわかった。これで敵が来ても大丈夫よ。銃弾使い切った後じゃ丸腰と同じだ。うわぁ、なんか来たぁ。ひぃ、なんだこいつ。これが敵プレイヤーだよ。きゃぁ、怖い。こいつらめちゃくちゃ殴ってくるじゃねえか。何が起こっているのかよくわからないけど、こっちも空の銃で攻撃だぁ。銃って結構重いんだから殴られると痛いわよ。あ、自分が殴られて倒れましたね。めちゃくちゃ殴ってきて起き上がれない。やべぇ、100あった HP がもう残りわずかだ。ちょっと皆さん、一旦落ち着いて話し合いましょう。ぎょえー、ひぃ。暗闇でこの顔は怖いね。うわぁ、HP がー。倒されたわ。今度は明るいから敵がどこから来るのかすぐにわかるわ。とりあえず建物の中に武器がないか探してみましょう。GABS だと思って舐めてたんだぜ。あのグニャグニャが怖いなんて思うとは。今だって突然襲ってくるかもしれないよ。来てみなさい。来たらマリサを盾にしてやるんだから。おいこら。あ、ここに銃ありましたよ。はっはっはっは。この高台から狙撃してやる。確かに絶好のポイントではあるが気は抜けないぜ。さあぐにゃぐにゃ人間来てみなさい。あ、向こうに動く人影が。よっしゃ、倒したぞ。この銃声を聞きつけて他にもうじゃうじゃ来たらやべえぞ。ふぅ。きゃあ、きゃあ、来ないでー。バリアーがー。いいから逃げるぞー。ふぅ、こんな時に弾切れー。このキュウリみたいな見た目しやがって。早いしすげー追いかけてくるんだぜ。もう立ち去れー。うわー、